皆さんごきげんよう、スカビョンです。今回は下手くそなギター動画じゃなくて、ベイブレードバーストランダムブースターボリューム20の開封動画を上げたいと思います。で今回は、宝都民モールで8箱で、量販店の方で2箱購入しました。あとは 5G バトルケースがのキャンペーンあるじゃないですか。 5G バトルケースのキャンペーンのためにブレイブバルキリーとスパーキングベイランチャー L を買おうとしたんですけど、スパーキングベイランチャー L は売り切れと。で仕方なく代わりに、ランブを買うと。でブレイブバルキリーとランブを買ったら合計金額が1990円で、まあ足りなかったので、まあ、仕方なくさらにもう1箱追加ということで、量販店の方で2箱を買いました。じゃあ早速開けていきたいと思います。宝都民モールの方から。シールを見ていく方式にしましょうかね。動画長くなっちゃうんで。でね、狙いはカースサタンと、あとはそうですね、ダクトベースを持ってないので、まあ、ダクトディアボロス、あと早朝カラーのラグナルクも揃えたいですね。はい、じゃあ1箱目サジッタリオ。まあ需要があるかどうかは分かんないんですけど、ゆっくり焼ける動画もアップしようかなって思ってます。箱目。これはお、カースサタン出ましたね。これは一安心。ちょっと届いてないんですけど、 Amazon で3箱もう買って、もうあと3箱買ってるんですよ。まあそれはもうキャンセルでいいかなって思ってます。今カースサタン当たったんで。じゃあ3箱目お、ダクトディアボロス順調ですね。欲しいものがまあ良くも悪くも反響が大きかった前回の動画では。まあ欲しいの出なかったっていう、欲しいのだけ出なかったっていう、そういう結果でしたけれども、今回は欲しいの出てますからね。4箱目、お、サジタリオ被りましたね。宝都民モールで買えば、8箱買えば被らないという都市伝説的なものがあるんですけど、まあそれで自分も、まあ、1回8箱でコンプリートしたことがあって、まあ今回はそれないようですね。5箱目、アクイラ、アースアクイラ。そのタベあんまり詳しくないんで、
ザクイラって、ああ、ヴァンガードマジだし。グライドハイペリオン。で、グライドリングが早朝から出ましたね。あとはカースラグナルクで出れば欲しいのはもう揃ったと言ってもいいんじゃないでしょうか。カースラグナルク、お、ちょうど出ましたね。あとはネイキッドバハムートだけですかね。まあパーツ的には全部持ってることになったので、まあカースラグナルク、カースザタン箱目、二つ目欲しいところですが、あとユニオンスプリガンか。じゃあ8箱目クイラ。これタカートミモール、タカートミモールの方は全部開けました。で、量販店で買った方のやつは何が入ってるかな。9箱目をユニオンスプリガン、アウタークイックダッシュ、クイックダッシュは嬉しいですけど、アウターはもういらんやろみたいな、たくさん採用されてますし。じゃあラスト10箱目、ネイキッドハムをコンプした、まさかのコンプ。はい、ラブ20 10箱かけましたが、結果はこんな感じです。無事コンプすることができました。以上で動画を終わりたいと思います。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。以上、スカビョンでした。